夢は必ず叶うと思ってます。それは努力は報われるとはちょっと違う。自分の努力が違う方向に向いてたりすると、それが必ずしも報われるとは限らない。でも夢は叶う。夢には幅があるから、どこまでいけるかわからないけども、自分が今幸せだと思う夢を持ってほしいなと思うんです。でも多くの人が夢に全力で手を伸ばすんだけども、なかなか夢って届かないわけですよね。あと1ミリなのに手が届いてないから、夢はきっと1メートル先、10メートル先、1キロ先にあるんだろうなと思って手を下げてしまいます。その時点で夢が消えてしまうわけですよね。つまり夢の方から背中を向けることはない。必ず皆さんの方が手を下げてしまうんです。だからずっと手を下げないでほしい。手を伸ばし続けてほしいなと思います。必ず届きます。やりたいと思ったところに行けるはずです。